旧駅舎の解体も進み新たな姿を見せる新潟駅、高架化事業もいよいよ最後の一本の線路を残すのみとなりました。今日高架化工事が進む新たな一番線を視察し、工事の進捗について JR から説明を受けた新潟市の中原弥一市長。新潟駅では在来線のホーム5本のうちすでに4本の高架化工事が終了していて、あとは一番線ホームを残すのみに。来月1日には一番線と2番線ホームのエスカレーターが稼働を始めるなど、駅は着々と完成に向かっています。新磐梯広場についても2023年春ごろに段階的に供用を目指しております。観光していただいたりビジネスを展開していただく場になっていただきたいというふうに思っています。中原市長はこう話し、旧駅舎跡地に整備している新磐梯広場を活用した交流人口の増加にも期待を寄せています。新潟駅の高架化工事は来年3月に終わり、6月には全ての高架ホームの利用が始まる予定です。